んでの、まあ、ご登場でございます。まあ、いらっしゃいませ。まあ、聖子、あら、お前って、FM 東京から東方の芸能界からいらっしゃる。芸能界だって忘年会からいらっしゃる。聖子さんはよくお愚痴の形のいろいろ変わる方ですね。はい、今日はまた一層違うね。あれで、あなたの忘年会的なんか歌、どんな歌？いや、僕は歌手だから歌えません、忘年会では。へぇー。いや、照れくさいんですよね。なるほど。やっぱりこうちゃんとスポットライトが当たらないと。なるほどね、はい、あのでマッチなんかどうしてるんですか？マッチは付き合い悪いですから来ないですよ、あいつは。じゃあお願いいたしましょう。聖子さんのね、真似しようって方も多いんですけどね、聖子さんの真似をするポイントというのを今日はご本人からお伺いしたい。そうですね、今回の歌の場合はあのなるべくこうポッキーに手を入れてこう男っぽく足を広げながら歌うというところにポイントがあります。これのようでございますね、ポイントはね。多少ガリ股な感じになっても構わない。それでは田原さんお願いいたしましょう。